明君から関連質疑の申し出があります。小川君の持ち時間の範囲内でこれを許します。長妻昭君。はい、立憲民主党の長妻昭でございます。総理にいくつか具体的な今日提言をいたしますので、よろしくお願いをしたいと思います。まずですね、本当にコロナ感染してお亡くなりになった方にお悔やみを申し上げると同時に、感染をされてですね、療養されておられる方にもお見舞いを申し上げます。本当にですね、この医療現場はじめですね、介護の現場もそうでございます。障害者の介護の現場も保育の現場も本当に大変な今状況になっておりますので、今日具体的な提言をいたしますので、ぜひですね、前向きにご答弁いただきたいと思います。総理に対して質疑をさせていただきたいと思います。で、総理ですね、まずですね、今入院すれば助かった命が入院できずに助かっていないと、命が失われると、こういうような事例というのは、ちゃんと上がってきておりますか。厚生労働大臣、総理の認識を聞いてるんです。いや、ちょっと待ってください、ちょっと待って、総理に上がってきてるのかと、総理に上がってきてるのかを聞いてるんですよ。最高司令官のところまでその情報が来てるのかっていうのを聞いてるんです。総理に上がってきてるのか、私は確認したいんですよ。いや、最高司令官の事実確認じゃないんですよ。もうその後行きます、その後行きます。上がってきてるかっていうか、違う、総理に聞いてる。じゃあ、前田さん、委員長、委員長のご指摘でございます。いいですか、委員長。委員長、じゃあもう一回、はい、じゃあもう一回質問してください。はい、これですね、ちょっと私が質問している趣旨は、今本当にですね、大変なんです。文字通り生きるか死ぬかなんですよ。で、最高司令官の総理のところにそういう実態の報告がですね、具体的に上がってきてるのかどうか、いろんな報道はありますよ。ただちゃんと役所から上がってきてるのかどうかという確認をしたいんです、総理に。どうですか。内閣総理大臣、菅義偉君。役所からその日にち日にちごとの感染者数とか、例えば亡くなった方、そうしたもののところについては報告を受けてます。違います、長妻昭君、よく聞いてください。今深刻なのはですね、助かる命が、つまり入院すれば助かったはずの命が、入院すべき方がおられてですね、ベッドがないことでお亡くなりになったと、こういうような実態が上がってきてるのかと、こういう質問なんです。総理、まずですね、危機を認識しないと物事始まりません。対策も打てませんので、ぜひお答えください。総理のところ上がってきてますかということなんです。総理。内閣総理大臣、菅義偉君。先ほど申し上げましたけど、宿泊療養やまた自宅療養する方で全国で一律何人という数字は来てませんけれども、こういう事案があったというような形での報告は私は聞いてます。長妻昭君。例えばどんなような事案が心に残りましたか。内閣総理大臣、菅義偉君。やはりご自宅で、こういう形で亡くなったというそういう報告は聞いてます。ただ、全国一律ではなくてですね、こういう事例があったということであります。長妻昭君。これですね、自宅で亡くなったという事例を、ちゃんと役所から報告が上がってきているということなんですが、網羅的にはなかなか取れていないと、こんなような答弁だったと思います。で、警察にちょっと聞きたいんですが、国家公安委員長、これちょっと出してください。警察からですね、こんなようなデータをいただいて、ちょっと表にしたんですが、最新のですね、この表について、委員長、説明いただけますか。はい、国務大臣、小此木八郎君。これ、今年の1月20日までの数字で、
ございますが、警察が扱ったコロナ陽性者数というのは、この今いただいた資料だと思います。新型コロナウイルス陽性死体取り扱いの数は、昨年11月が10件、同12月が56件、さらに本年1月20日までに75件となっているところです。長妻昭君。これは警察がですね、検視をしたということで、いわゆる報道では変死事案、そしてですね、この中で全体では197名もの方がですね、こういう状態になっておられると。そのうちの7割はですね、死後に感染が確認されたということで、つまり PCR でですね、つまり感染者ではと認識されていない方がほとんどで亡くなっておられるという、こういう事態がですね、これだけの人数を起こっているということで、これ、総理、一には報告が上がってきているような、先ほど答弁ありましたが、ちゃんと網羅的にですね、全国で、じゃあ一体この中でですね、どれだけの方が自宅でですね、診療もされずに亡くなったのかとかですね、そういう実態を調べるべきだと思うんですが、総理、いかがですか、指示していただけませんか、総理、そういう、指示していただけませんかということなんです、指示していただけませんかということなんです。総理、ちょっといいですか、実態を本当にですね、つかまないと。まあ、ちょっと長妻さん、ちょっと聞いてくださいよ。今、いろんなお話ありました。で、それでですね、療養中の経過の最中にですね、亡くなられた方の原因等々、これ、今、保健所が大変な状況というのはもうご理解いただけるというふうに思います。で、そういう保健所のいろんな状況というものに配慮をさせていただきながら、これに関しては適切な実態調査に努めてまいりたいというふうに考えております。これ今から実態調査をすると、確かにこれ、保健所忙しいの分かりますよ、ただ、国もサンプル調査的にですね、じゃあ、この例えば今年に入って、今月ですね、75人おられますけれども、事後にですね、ほとんどの方が陽性で分かった方々、一体どういう状況で亡くなったのか、分かりますか、75人の内訳、分かんないということなんですよ。ですからこれですね、まず実態を把握しないと、一体どれだけ緊急なのか、本当に助かる命がですね、助からないというのは、一体どれだけどういうところで起こっているのか、何が原因なのかを、対策取るためには、この実態把握が必要なんで、総理、ぜひですね、実態把握、今、田村大臣おっしゃりましたんで、やってください。それでですね、これですね、重要なのは今月末にかけてなんですね。政府の中の一部にはですね、東京の感染者が新規減っていると、オーバーシュートは防げたみたいなですね、若干そのほっとしたような話を中枢から聞くこともあるんですが、とんでもない話で、重症者は遅れて増えますので、今月末勝負ですよ、山ですよ、今月末にですね、本当に助かる命が助からなくなるような状況を防いでいただくと、この対策は今からでもですね、いろいろ打てます。私からですね、まず申し上げたい提言ございますけれども、その前にですね、ちょっと田村大臣に1点だけ確認したいんですが、今ですね、救急車を呼ぶ場合、自宅療養の方ですね、保健所に連絡しないと救急車呼んじゃだめですよというふうに認識している方がいて、救急車を呼ぶのが遅れてですね、命を落とす、命の危険にあると、こういうような状況も今あるんですが、救急車はですね、例えばどういう場合、自宅療養の方をですね、呼んでいいのか、明確にちょっと田村大臣、ここで全国民の皆さんが見ておられますので、言っていただけませんか。厚生労働大臣、田村憲久君。基本的には自宅で療養されておられる方も、ご承知のとおりだと思いますけれども、保健所が1日数回ですね、健康チェックをやっております。で、その上でありますけれども、容体が急変した場合のことも考えて、あらかじめ連絡先というもの、保健所がほとんどだと思うんですけれども、そういうのを、患者の方にお示しをしております。しかし、今、委員が言われたようにですね、本来そこでですね、どういうふうに搬送するか、どこの医療機関にちゃんと入っていただくかということを、あらかじめ取り決めて
ておいてくださいというお願いをしておりますので、まあ、ただ今感染拡大が急激な場合にどうしても保健所の方の人手が足らない中でということはあるかも分かりませんが、一応そのようなことをお願いいたしております。その上でそれよりも急変した場合、そういう場合にはですね、直接言われる通り救急に電話される方おられると思います。それはもう命がかかっておられますから、そういう場合はですね、対応いただくということで、その場合には保健所とそれから救急対応とですね、どのような形で役割分担するのかというのはあらかじめ取り決めをいただくようにということをお願いいたしておりますので、そういう場合にはですね、お電話をいただいて救急車を呼んでいただくという形になります。長妻昭君、これ分かりにくいんですね。国民の皆さん、このテレビをですね、自宅療養の方もご覧になっておられると思うんですよ。明確にですね、本当に危険を感じたらば躊躇なく救急車を呼んでほしいとかですね、まあ、そういうメッセージをちゃんとまだ統一されてないと聞いてますけれども、消防はこうだ、厚労省はこうだ、いろんなですね、解釈があると救急車を呼ぶメッセージ一つについてもとんでもないことだと思いますんでですね、総理どうですか。いいです。じゃあいいです、統一されてないんだから聞いてんです。総務大臣、いいです。じゃあちょっと聞きます、次聞きます、時間ないんで。そして次ですね、医療のですね、ぜひ答えていただきたいんですよ、総理にも。これ死ぬか生きるかの話ですから、救急車呼ぶ呼ばないは。そしてですね、提言をちょっとする前にですね、今の医療崩壊、私もですね、いろいろな保健所に直接お邪魔したり、まあ、病院にお邪魔をしたり、あるいは高齢者施設にお邪魔をしてですね、お話を聞いてまいりました。本当に大変です。例えば高齢者施設のグループホームではですね、まあ、入院できないということで、高齢の方がですね、もう諦めて家族も納得して、もうそこでもう看取るということで、今、その看取りを待っておられると。本来は入院したいんだけどもできない。あるいはですね、そこの職員の方はですね、自分も危険にさらされて、家族とも一緒に食事をできていないと。で、同じフロアでですね、陽性と陰性の方が混在してるんで、でお年寄りですから、間違えて陽性の部屋に入ってしまうと、陰性の方がですね、もう大変な状況に今なっていると、ゾーニングがなかなかですね、きちっと取ることができない。あるいは自宅療養のですね、50代の女性、一人暮らし、私、電話で昨日直接お話ししましたけれども、本当に不安で不安でたまらないと。まあ、保健所からは1回、1日連絡あるけれども、まあ、なかなか救急車呼んでいいのかも強く聞くとですね、もう本当に大変な時は呼んでくださいと、やっと教えてくれたと、まあ、こういうようなことで、精神的なケアも欲しいし、というような話もありました。であるですね、県の、都道府県の入院調整本部ではですね、そのまま施設に置いていたら死亡しそうな人が複数おられると。だから積極的治療はせず、看取りだけでもしてくださいと、調整本部が病院にお願いしたけれども、看取りだけでもしてくれる病院はなかったと、まあ、いうことでですね、持ち越しにどんどんなってしまっていると、こういう大変な事態が起こっているわけであります。そして提言をですね、3つ、今日申し上げたいんですが、国がですね、やっぱりですね、地方が主役だということで、なかなか国が前面に出てきておられないというのが、私、一番今、懸念するところなんですね。その国が関与を強めるべき3つの調整、これをですね、ぜひ国が関与をきちっとしていただきたい。1番目、医療資源偏在の調整、2番目が役割分担の調整、そして3番目が広域入院の調整と、まあ、こういうことなんですが、まずですね、医療資源偏在の調整ということでございますけれども、一つはですね、特定機能病院というのがございます。まあ、都内でも16病院あります。これは高度な医療をする病院なんですけれども、ここがですね、例えば東京都はですね、目安の病床をそれぞれ確保求めましたけれども、なかなかその多くの特定機能病院でそれに応えていただいていないと。まあ、いうような実態もございますのでですね、そういうそのなんとか大学病院含めてですね、さらに工夫をしていただきたいというのが1点と、そしてその医療資源偏在の中では、全国の人材をできる限り適正配置、災害並みにですね、例えば医療が逼迫している地域もありますし、まだそこまで行ってない地域もございますんで、
そこでのですね、医療人材をですね、こうシフトさせていくと。まあ、これはなかなかですね、県単位では難しいんで、国がですね、関与を強めていただきたいと。あるいはですね、まあ、偏在ということではないんですが、先ほどから出ております潜在看護師の方。これ、70万人というのは10年前の推計数字ですよ、これ。潜在看護師70万人というのは。実態を早急に把握してですね、どんな仕事が待っているのか、どういう待遇なのかですね、宿泊施設の巡回とかいろんな仕事あるわけですから、そういうことを教えていただくと。常に2000名以上の方がですね、潜在看護師の方が就業いただいて、これは本当にありがたいことでございますけれども、まあ、こういうような手当てをですね、ぜひしていただきたいと思うんですね。で、その中で特定機能病院の問題なんですが、これ都道府県に聞きますと、やっぱりちょっと敷居が高いと。特定機能病院の中の多くを占めるのは、これ、大学病院でございますが、なかなか大学病院にお願いするのは、強くお願いするのは敷居が高いし、国立病院も敷居が高いしという話があるんでございますが、文科大臣にお伺いしますが、今、全国の国立、大学病院ですね、全国の大学病院でベッド数に占めるですね、コロナベッドは何パーセントぐらいなのか、それ都内も何パーセントぐらいなのか、教えてください。文部科学大臣、萩生田光一君。お答えします。高度な医療を提供することができる大学病院では、重症者患者をはじめとする新型コロナウイルス感染症疾患のほか、がんですとか多疾患の患者の治療の最後の砦として重要な役割を果たしております。全国134の大学病院で、2692床を確保しておりまして、その中で東京都はですね、すみません、ちょっと東京都だけの数字というのはちょっと、すみません、失礼しました。29病院で772床を確保しております。何パーセント？パーセントはちょっと持ってないんですけれど、3.8 ですか、はい、ちょっともう一回、ちょっと止めてください。長妻昭君。ちょっとちゃんと通告しているんですけれども、東京ではですね、大学病院のベッドのうち、3.8% ベッド数でいうとですね、が、コロナ病床になっているということで、あります。で、厚労大臣にお伺いするんですが、国立病院機構はですね、東京は何パーセントぐらいですか。厚生労働大臣、田村憲久君。国立病院機構ですね。国立病院機構、都内でですね、4病院で、総病院床数がですね、総病床数が1894床で、病床数が107ということで、5.6% であります。委員長、長妻昭君。国立病院機構はですね、全国に140病院があると。そしてもう一つ、厚労省関係では、地域医療機能推進機構、JCOというのがですね、57病院、独立行政法人であって、これは都内は 5.6% ぐらい、都内ではですね、大体 6% 前後ぐらいの病床をコロナで確保しているということでございます。で、大学病院のですね、調査によりますと、やっぱりその受け皿、後方受け皿病院がないということで、重症された方がですね、中等症、軽症になったときに、受け皿がないんで、なかなか入院が進まないとか、あるいはちょっと私、これびっくりしたんですが、コロナ用のですね、中等症、軽症ベッド、大学病院でですね、そのうちの 27% が無症状者が今、入院されておられると。これは1月6日現在の全国医学部長会議の調査でございますけれども、これ、やっぱり都道府県にすると、大学病院とか国立病院、ちょっと敷居が高くてですね、なかなかお願い しづらいんで、私が代わってここでお願いしたいんですが、総理ですね、いろんな事情はもちろんあります。ありますけれども、これ、国が関係するこの大学とかですね、あるいは特定機能病院とか国立病院、機構、
これ、総理からもですね、なんとか工夫してですね、地域と話してですね、なんとか工夫して病床を増やすような話をしてほしいというのを、総理からちょっとメッセージいただけませんか。内閣総理大臣、菅義偉君。そこはさせていただきます。もうちょっとメッセージ、メッセージ。ちょっとなんかそっけないんですね。率先して病床を確保するように、私からも指示をいたしておきます。長妻昭君。本当にお願いします。そして2番目ですね、この役割分担調整ということなんですが、先ほどもちょっと触れましたけれども、基幹病院にいる重症者が中等症になった場合のですね、後方受け皿病院がなかなかない、軽症者になった時の後方受け皿病院や後方受け皿施設がないということで、なかなかそのもう中等軽症で、その基幹病院におられなくてもいい入院患者さんがそこにおられざるを得ないということで、なかなか入院できないと、重症者がですね、まあ、そういうことが起こっておられます、起こっております。で、後方受け皿病院施設には3つあってですね、1つは軽症者、中等者、コロナの患者さんを受け入れる後方受け皿病院。で、もう1つはですね、病院が専門家、コロナ専門家病院になるに伴いですね、普通の患者さんが外に出されちゃうということで、そういう患者さんを受け入れるですね、後方受け皿病院、あるいは施設。で、もう1つですね、これも大きな問題になってますのは、コロナの感染された方、患者さんが退院するときの基準というのを厚労省作ったんですね。発症してから10日経過した、そして症状が治まってから72時間経つ、そうすれば検査を受けなくても退院できますよということなんですが、なかなかそれが周知されていないということや、あるいはそれでも怖いのでですね、そういう方を受け入れるときに、まだ個室でですね、減圧室で受け入れてですね、というようなこともありますので、退院直後の方を受け入れる施設も必要であるというようなことで、さっきから話ありますけれども、確かに協議会、地域で作ってるところありますよ。ただ、なかなかそれができてないところがかなり多いんですよ。ですから、こういうようなですね、後方受け皿病院施設の確保に、やっぱり国がもうちょっと乗り出さないといけないと。国がですね、大きな協議体を作って、病院関係者含めて、自治体関係者含めて、総理がトップになってですね、病床調整本部、これをサポートするようなですね、国が協議会を作るということが、私は非常に今、重要なことだと思っているんですが、これは総理ですから、総理どうですか、大きな構えで。いや、厚労省に作るんじゃないんです、総理が本部長になって、そういうものを作るのはどうですかと聞いてるんです、総理どうですか。いや、総理、ちょっと答えてください。総理、総理、いや、総理、ちょっと答えてください。お二人から答えてもらいます。総理、総理、ちょっと総理答えてください。ちょっと総理から答えてください、まず。簡単に総理が答えて、厚労大臣が答える。厚労大臣、簡単に答えてください。それで総理に答えてもらいます。やはり私の役割だと思います。で、今、感染拡大地域はですね、連携会議というものを作っております。これは国と都道府県とという形になりますけれども、そこで今あったようないろんな問題、どうやら病床が確保できるか、おっしゃる通りでありまして、中等症の患者の方々を対応いただくにいたしましても、重症化病床が確保できてなければ、なかなか受け入れられない。そして今言われたように、受け皿、治った後ですね、まだ体が十分に戻っておられない高齢者を受けていただかなきゃいけない。で、こういうところに対して、今言われたような基準、その退院の基準というものも周知をさせていただいているんですが、なかなか怖くて受け入れられないというお話もお聞きします。そのためには感染防護の対応もしなきゃいけないということで、そういう受け皿期間に対しましては、診療報酬3倍にした以外にですね、新たにですね、1日950点つけさせていただきまして、これ、3ヶ月90人つけるということにいたしました。そういういろんな対応をしていただきたいということ。で、それも含めて、そういう計画、本来ならばですね、これは日頃の地域医療計画の中で本来は作っておかなければならなかったと、私、反省をいたしております。このようなパンデミック型のですね、感染症が広がるということをもっと事前に想定をしてですね、地域医療計画の中に入れてれば、今言われたようなものが出来上がったというふうに思いますけれども、今はとにかく目の前の、とにかくこの対応をなんとかしなきゃいけない、患者の方々待っておられますから、ですから厚生労働省の職員も、都と、
都の職員と一緒になって、今、民間医療機関も含めてですね、病床の確保、そしてこういうメニューの紹介、こういうことをやりながら病床を確保していると、こういう現状であります。長妻昭君。今、厚労大臣が反省をしても困っちゃうんですよ。生きるか死ぬかですから、総理どうですか、調整に全面的に乗り出すと。内閣総理大臣、菅義偉君。私、先般、医療関係者、病院協会も大学も含めて、関係者に官邸にお越しいただいて、その連携というものとお願いをさせていただきました。まあ、そういう中で、一つ一つ形というんですか、実際運営できるようにすることは大事だというふうに思いますので、まあ、国としてもそういう方向で協力をさ一つ一つ詰めていきたいと思います。そういう方向っていうのはどういう長妻昭君。そういう方向っていうのは患者の人たちが回るようにそうそう重症の方とそうでない方、そこの改定がきっちりできるように国もしっかり見ていきたい、こういうふうに思います。長妻昭君。これ東京でもですね、都立広尾病院がコロナのみの専門家病院になったと。で、その時にちょっと問題になりましたのは、そこで例えば200人以上の妊婦さんがおられて、これ、転院しなきゃいけないと、で自己負担がどんと増えると、他にも入院患者さんいっぱいいるわけですね、コロナじゃない方、転院していただくと。ですから、そこの患者さんの自己負担が増えるとき、どうするのかというルール、何にもないんですよ。だこれもですね、国はぜひ率先して、全国でこれから起こる可能性があります。3波、4波、5波も見据えたですね、そういうような対応、対策も取っていただきたいし、あるいはそのプレハブですね、臨時の医療施設を建てると、ただ、人手がないんで、これ、ゾーニングがですね、今、病院の中で陽性、陰性が分かれていると、建物の中でですね、そういうゾーニングをしている、これ、なかなか建物の構造上、限界の病院もあるんで、これ、駐車場などにプレハブの病棟を建てれば、完璧にですね、その病棟は、別のゾーニングができるということで、これ、鎌倉でも180床やってます、鎌倉の病院でも。まあ、そういうようなことについても、好事例を紹介してですね、ぜひ国が温度を取ってですね、本当に全国でまだ医療が逼迫してないところでも、逼迫する可能性がこれからあるわけでございますから、まあ、そういうことについても、総理がリーダーシップを取ってですね、まあ、やっていただきたいというふうに思います。その中でですね、例えばいろいろ私も、コロナを見ておられる民間の病院とお話ししましたけれども、例えばある民間病院はですね、16床のコロナのベッドを作ったと。ただこれはですね、16床の普通のベッドを16床したんじゃなくて、50床を潰して、これまで入院されておられた方もいた一般の病床50床を潰して16床にしてるんですよ。つまりゾーニングの問題とか、個室化とかですね、いろんなことがあって、つまり相当な減収になると。今、メニューあります、政府のいろんな、ただ非常にこれ、使い勝手が悪いと、さっき江田健司さんから、執行率が低いという話もありましたけれども、この緊急のですね支援、ベッドの、これもですね申請するかどうか迷ってるということもあるんですね、使い勝手悪いんで。そしてですね、やはり多く意見が出たのは、その仮にクラスターが民間病院で出てしまったとき。クラスターは細心の注意を払っても、これは出てしまう場合があるんですよ、これ、リスクを完全にゼロにすることができないんで、そしたらですね、経営が脆弱のところは、たちまち経営が立ち行かなくなってしまうと、つまりクラスター減収完全保障のようなですね、そういうことをやっていただかないとなかなかその踏み切れないし、これからも継続できないっていう声をいただいてるんですよ。クラスターが起こって休院すると、例えばそこで働いている従業員の方ですね、お給料払わなきゃいけないと、まあ、会員が元に戻るまで、あるいはですね、その民間でその家賃を払ってる病院もあるわけですね、そして家賃を払ってるところは家賃を払わなきゃいけないと、収入がないのにですね、そういう意味ではこれ、総理にお伺いしたいんですが、これはですね、いろんなメニューがあるのは分かります。私も全部お役所に教えていただきましたが、なかなかですね、かゆいところに手が届かないんですよ。やっぱり一つはクラスターが万が一発生したときは、経営が破綻しないように、これは国がですね、全部ちゃんと見ると、安心してくれと、経営的にはですね、そのメッセージがぜひ欲しいんですよ。総理からお願いします。
内閣総理大臣、菅義偉君。コロナ患者を受け入れてくれている医療機関がですね、そうした減収とかですね、そうしたことがならないようにすることは、これは政府が保証したいと思います。長妻昭君。じゃあ、これはクラスターが万々が一起こったときも、政府が保証していただくということを今、おっしゃいましたんで、これ、医療関係者もテレビを見ていると思います。そしてもう一つはですね、やはり経費の包括前払い、前払いっていうのもですね、本当に病院、民間で大変な経営のところはおっしゃっておられるし、あとですね、その特定機能病院の方と話して、私、びっくりしたんですよ、特定機能病院も、それ経営大変なんです。で、なぜ人をですね、看護師さんとか、もっと増やせるんですかと、いや、増やせなくはないんだけれども、一つ経営的に心配なんだっておっしゃるわけです。看護師さんをもし増やして、あるいは職員も増やして、で、コロナが終わった後、その方を維持しなきゃいけないと、解雇できないと、だからその時のことまで考えていかないと、みんな大きな病院だってもうギリギリでやってると、医療改革は改悪だと思いますよ、私はこれまでの政府の流れ、どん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 ギリギリのところでやってるから、そういうところまで考えてですね、今お金もらえるからやりましょうじゃないんだと、そんな単純な話じゃないんだと、こういうことをおっしゃっておられるんで、ぜひですね、そういうきめ細やかな声を聞いていただいて、対応していただきたいというふうに思います。先ほど申し上げました民間のコロナを受け入れている病院は、去年の夏のボーナスはゼロだったそうです。で、冬のボーナスは例年の6割しか支給できなかったということでございますんで、ぜひ使い勝手のいい前払いも含めたですね、ことをやっていただきたいと思います。で、最後にですね、もう一つ提言をいたしますと、この広域入院調整ということなんですよ。総理、ちょっと聞いてください。総理、広域入院調整ということ、ええ。でですね、これはですね、例えばですね、東京都はですね、こういうシステム、BC ポータルっていうシステムがあるんですよ。各病院が空きベッドを入力して、それで、みんなで見ると、各病院も閲覧できると。ただこれはですね、やっぱり病院の入力の手間の関係もあって、朝10時に1回だけの更新なんですよ。うちベッドここ空いてますよということで。だから電話しまくらないといけないんですよ、これ、ご存知のように。で、私もですね、保健師さんとお話ししました、保健所行って。このその方の話は、ちょっと泣いておられましたけれども、この、あれですね、午前3時に携帯に電話かかってきて、保健師さんが寝てるとき、それで病院を探してほしいということで、60件電話したと、約で、やっと朝の8時半に見つかったと、病院が、まあ、こういうケースもありますし、あるいはまた別の保健師さんは、もう思わず何件も電話して、病院口で泣いてしまったら、さすがに木戸の国を持って1ベッド開けてくれたとかですね、あるいは消防のデータでいうと、これ、今ですね、緊急搬送困難事案というのが、統計取って以来の最高ですよ、30分以上見つからない、そして4回以上見つからない、そしてですね、東京都の入院調整本部は、今ですね、毎日200人から300人の方がもう入院すべき、もう入院しなきゃいけないと、今日ところがそれが毎日200人から300人、翌日に持ち越しになっていると、また翌々日に持ち越しになっておられる方もいらっしゃるということで、それでですね、やっぱり、なかなか都道府県だけだとですね、広域搬送体制っていうのは難しいんですね。つまり、東京都が他の県にもし余裕があればお願いしますっていうのは、なかなか他の県からオファーがないと、受け入れていいよということがないと、なかなか頼みづらいと、あるいは関東でもうちょっと広くすればですね、いろいろな病院が出てくる可能性もあるけれども、なかなか都道府県レベルでは非常にやってはいますけれども、難しいということで、こういうところにですね、災害並みに県をまたぐですね、調整をやっぱり国がしていただきたい、あんまり遠いところは患者さんの負担が搬送してかかりますから、一定の距離というのは必要ですけれども、これもですね、
ぜひこれ総理、これはやるんだということで全部厚労大臣に投げるから結局各論になっちゃってなんか分かんなくなっちゃうんですよ。今残念ながらですよ、厚労大臣も一生懸命やってるの分かりますけれども、政府挙げて総理が現状認識をしてですね、こういうことはじゃあ先頭立ってやると指示すると、関係大臣にも指示するんだということをぜひちょっと宣言していただきたいんです。総理なんで、総理、厚生労働大臣、じゃあちょっといいです、いいです、田村紀久君、その総理なんです、指示をいただきました。委員長から、今言われた通り、広域連合をそれぞれ組んでいただいております、関西等々も、今それで大阪も含めてそういう対応もしていただいているようであります。基本的にですね、各都道府県で確保病床数をお願いいたしております。そういう意味では、各県が自分の地域のことがよく分かっておられる中で搬送を県内でやっておられます。県外という話になると、これ、全国47都道府県、これ、今、緊急にそういうものを作るとなると、余計に混乱する恐れがありますので、まずはですね、広域連合等々を通じて、あらかじめ準備していただいている中において対応いただくということ、その中においていろんな調整をしていただくことが一番私は通用であろう、今現状はそういう状況であろうと思います。これからこのようなことをですね、想定した上で、次のパンデミックに向かってどう考えていくかということは含めてですね、これは我々も委員のいろんなご提案、参考にさせていただきたいというふうに思いますが、今、一から作り直しますと、大混乱になって、余計回るものが回らなくなる、とにかく、いわばこの緊急の状況の中で、なんとかですね、それぞれの自治体の中においてのいろんな連携、対応させていただきたいというふうに思います。内閣総理大臣、菅義偉君。こうした調整は厚労大臣に委ねてますので、今厚労大臣が申し上げた通りですけど、ただ私は毎日のように厚労大臣から今日ベッドいくつできたとか、そういう報告も受けて話し合いもしてます。長妻昭君。これ厚労大臣の答弁聞いてると混乱するからできない、やらない理由ばっかり、よくわかりますよ、それは。やらない理由ばっかりだけども、次のパンデミックが起こったときまでに考えますって、また起こるんですよ、来月かもしれない、再来月かもしれない、もっと激しいものが異変株、変異株、あるじゃないですか。これ、最悪の事態を考えてですね、空振りしたらいいですよ、まあ、それ、最悪の事態起こらなければ、ただ、今からやっぱり準備するという姿勢が必要で、できない、できない、混乱しますから、今の現状よりもさらにですね、最悪の事態になる可能性あるんですよ、笑っておられますけれども、大丈夫ですか、本当に総理、ぜひですね、本当に現場でですね、本当に精神的にも苦しくて、もう限界なんですね、使命感だけでやっておられる方がたくさんおられますので、ぜひ総理のリーダーシップを本当に発揮していただきたいと思います。で、最後に一点ですね、総理にも自民党にも抗議したいのは、今日ですね、西浦教授をですね、ここにお呼びをしたわけでございます、私の質疑でですね。ところが、自民党がブロックしたということで、理由はですね、民間人は呼ばないと、民間人だからということなんでございますが、西浦先生はですね、厚労省のアドバイザリーボードでもどんどん発言をされて、指名委員というかですね、そこで招聘されて、そこで発言をする指名委員なんですよ。なんで呼ばれないのか、今日ここでですね、西村大臣が500人以下で東京新規感染、緊急事態宣言解除の目安だとおっしゃったんで、西浦教授はですね、そうではないと。500人で戻してしまうとですね、4月14日頃にはまた元に戻っちゃうと、こういう警鐘を鳴らして、今日配布資料も皆さんのところに私、お配りしてると思うんですね、西浦教授の、それですね、で、準備をして、ここでですね、そういう建設的な議論をしようと思っているのに、なんでですね、そういう専門家を呼ばないのか、先ほどもありましたけれども、都合の悪い方は呼ばないということは、これ、あってはならないわけですから、ぜひですね、厳重に注意をして、最後に総理にですね、国会に任せるとはおっしゃらずに、自分からちょっと自民党総裁として、今後こういうことがないように自民党を指導すると、こういうふうにちょっと一言おっしゃっていただけますか。その前に、ただいまご指摘あった、西浦教授の件は、理事会において協議をしております。引き続き協議をしてまいります。はい。
内閣総理大臣、菅義偉君。やはり国会のことは国会に任せると、これは当然のことだというふうに思っています。でもあえてそういう専門家も政府に関与していることは呼ぶというのは、自民党総裁として見解としてどうですか。内閣総理大臣菅義偉君。今申し上げた通りです。はい、時間がまいりました。ちょっと科学的にですね、議論するという姿勢がちょっと感じられないと思うんです。ただ総理はですね、日本は菅総理一人しかいないんですよ今。本当に総理がですね、頑張っていただかないと生きるか死ぬかの状況ですんで、ぜひよろしくお願いをいたします。はい、この際。岡本あき子君から関連質疑の申し入れがあります。小川君の持ち時間の範囲内でこれを許します。岡本あき子君、はい。